それはフィルターですか？あ、いやこれただのクッションですね。これ読みます？いや、それは多分やらないですよね。そのだから蒸発皿YouTube 見てたら蒸発皿洗って同じような冷蔵庫でおお、これだ。外でどっか洗えるようなとこってありますか？なんかキッチンじゃやめた方がいい？匂いこれ流しても大丈夫でしたら。でもそれをなんか外持ってくまでにこぼしたりしたらなんか最悪だしここでパッとやっちゃって、はい、すぐ私の方で綺麗にしますんで、まあ綺麗にしちゃってください。これなんか外さなくてもまあいいっすよ、もうそのまま。このまま流しても大丈夫ですか？はい、あ、水使っちゃって。うわやっぱ牛乳ですかね、これ。あ、そんな感じですね。こんだけこぼれたんだ。じゃあしゃあないな。こんなに牛乳こぼしてたら臭くなるんだよ。牛乳っぽいっす。あ、確かにそれ牛乳の匂いするんだ。それ洗ってもらえる？はい。まあなんかその重曹とかもあってますし。歯ブラシみたいなのいらないやつ。いらない歯ブラシ。はい。